はい、皆さんこんにちは、こんばんは、おはようございます。ゴンゲンです。それでは SD ケージグレイダー、実況の続きをやっていこうと思います。それで前回は、邪道ロボの中で、バイオギン将軍を倒しまして、で、邪道ロボのね、機能を停止させることができまして、で、その後、ジョーダン博士のところでね、久しぶりにミリーが、仲間に加わりまして、で、その後、久保田博士からね、スカイギアをもらいまして、で、この幕張までね、飛んできたところで、まあ、前回は終了したんですけれども、今回は、3つ目のマスターキーがあるね、邪道ベースに、向かってみたいと思ってるんですけれども、その前に、実況外でレベル上げをしまして、ゴンゲンが今レベル40まで、上がっております。あとは装備品なんですけれども、バスターカノン2丁ね、装備してあるという状況になっております。じゃあ邪道ベースに向かいましょう。このメッセの西の方ですね。邪道ベース到着。そして一歩目からいきなり戦闘。キラードール。敵の方が行動が早いですね。じゃあ2丁目のバスターカノン。これでも倒しきれないかな？あ、でもクリティカルが出れば大丈夫か。結構ね、敵の体力が高めですね。またキラードールですね。まあ、とりあえずバスターカノンで先制をします。で、2丁目のバスターカノンをお見舞いします。いや、外します。じゃあ、バスターカノン使ってない扱いなのかな？これでいけるかな。ちょっと足りませんね。ふう。じゃあちょっと階段上がる前に、回復をしましょう。お、誰か来ましたね。デスガード、ようこそブレイダー。私は邪道の死刑執行人デスガードである。あ、そうですか。また来ましたね。ヘルガード。同じく邪道の死刑執行人ヘルガード。ブレイダーよ、私たちの手によってお前を処刑する。覚悟しろ。まあ、急に現れましたね。ダブルガード。じゃあバスターカノンかな。お、ミリ。あんまり減ってないんですけどね。じゃあ2丁目のバスターかな。デストローイ。あ、テクターアウトですね。じゃあまずは直しましょう。いた。このタイミングでミリーがね、回復してくれるとありがたいんですけれど、なかなか言うこと聞いてくれませんね。じゃあこっちのバスターかな。そろそろ回復した方がいいかな。まあライフアップで十分かな。じゃあバスターカノン。お、いけましたね。じゃあまずは回復しちゃいましょう。ケンタウラー。急に敵が強くなるんですよね。あ、間違えた。バスターカノン使おうと思ったんですが、思わず A ボタン連打しちゃいましたね。うなる冒険。あ、これもテクターアウトですね。ふう、経験値も跳ね上がりますね。一応回復しておきますか。ここは一本道かな。
初手はレイブレードで攻撃して、あ、間違えたまた間違えちゃいましたね。じゃあバスターカノンでテクトアウトを食らっちゃう。まあでもこれでいけるかな。よし、直しまして、まあ回復は大丈夫かな。今度はまたケンタウラーですね。で、バスターカノン、お、サスライマン痛いですで、こっちのバスターカノンかな。これでいけるかな。ちょっと足りないか。ふう、まあ、早めに回復はしておきますか。初手はレイブレード、あ、でもクリティカルが出たのでかなり楽かな。テクターウッドが出る前に倒しきりたいんですよね。よし、いや長い通路ですね。お、いいですね。だいたい3ターン目ぐらいにさっきのうなる剛剣を使ってくるような感じなので、これで倒したいんですよね。よし、わ全然歩けませんね。邪道ギャング、これもまあ倒し方は一緒かな。お、ナイス。じゃあバスターカノン、でも倒せないか。ふう、いやー、エンカウントが高いですね。バスターカノン、ん、マシンガン、わ、122、結構痛いです。よし、まずは回復を2回ぐらい使いまして、でまた戦闘になると。バスターカノン、ん、マシンガン攻撃は相当痛いです。よし、お、ハイパーボムかな。本当に長い通路ですねまあ普通の攻撃はね全然大したことはないんですけれども、マシンガン攻撃が痛すぎますね。まだ先が見えませんね。じゃあバスターカノン、ん、マシンが来ましたね。これでいけるかな。よし、ケンタウラーよりはちょっと体力は低いのかな。で、そのケンタウラーが出ると、無駄に回復しましたね。じゃあバスターカノンで、これでいけるかな。ちょっと足りないか。全然歩けませんね
ハイパーボム。まあ、使うのはちょっともったいないかな。ん？マシンガン。来ましたね。ふう。うん、早めの回復は大事ですね。お、やっと先が見えましたね。誰かいますが、隣で、あ、隣で回復をしようと思ったら、敵と会っちゃいましたね。ミリ回復してくれないかな。お、ナイス。でも食らっちゃう。よし。お、またハイパーボム。まあ、満タンじゃなくても大丈夫かな。ウェポーンですね。宇宙刑事を、よくも可愛い怪人を倒してくれたな。蘇れ、将軍たちを。鉄拳だ、宇宙刑事を。エルメス、我らの恨みを。思い知るが良い。バトラードですね。で、前回倒したばっかりのバイオギンですね。合体邪道クロス。将軍ダーっていう敵になりましたね。グハハハハ。さあ勝負だ。将軍ダー。混ぜ合わっちゃってますね。じゃあさっき手に入れたハイパーボム使いましょう。350、いいですね。ん？鉄拳攻撃？今更ですね。じゃあバスターカノンかな。ん？デンジムチ、これはエルベスの攻撃ですよね。あ、でもあっという間に復活。バトラー砲、まあそんなに痛くはないかな。最近攻撃、まあレベルが上がったんでそんなにダメージは食らってないですね。じゃあハイパーボム。早めの回復しといた方がいいかな。うん、ショック食らっちゃうと動けなくなっちゃいますもんね。まだ動けない。動けないのにかわした。うん、これで復活ですね。だいぶエネルギー溜まってますね。あ、あっという間に将軍だ撃破。えい、わしが相手になってやる。ついにウェポンが戦いに来ましたね。なんかあんまり強そうではないですが。じゃあバスターカノンかな。ん？ヘビーキャノン。うわ、108。結構危ないですね。じゃあバスターカノン。お、ナイス。でも7か。ライフマックス使った方がいいですね。まあ別にケチる必要はないですからね。ヘビーキャノンでだいたい100前後食らうと考えて、260、このぐらいになったらライフマックスを使えば大丈夫かな。あ、でもショックとか使ってきたらまずいから、もうちょい早めに回復はした方がいいかな。お、ナイス。うん、通常攻撃は全然痛くないですね。頑張れ。バスターカノン溜まってますね。
ん、ヘビーキャノン。ここで回復した方がいいかな。うわ、2連発。結構体力高いですね、ウェポン。367、あと1ターンは大丈夫か。あ、でも倒しましたね。プレイだよ。ネオ・ドクロンガーのバリアはわしが切っておいた。これで貴様のジェット機で乗り込めるはずだ。これもキング・ジャドー様のご命令だ。どのみち貴様は死ぬのだ。あ、ウェポン消えちゃいますね。お、ジャドーベースが揺れてますね。まあ一応これ爆発してるっていう感じなのかな。邪道ロボでもこんな演出ありましたよね。おや、何か落ちているぞ。マスターキー3だわ。簡単に手に入っちゃいましたね。やったな、これでカプセルが開けられるぜ。そうですね、マスターキー3を手に入れた。お、邪道ホール。ブレイダーよ、早くこのネオドクロンガーに来るがよい。貴様はこの私自らとどめを刺してやろう。そしてサスライマン、いやブラック王子、我が息子にしてジャドーの反逆者よ。お前にはこの父のために一働きしてもらおう。貴様たちの信じている愛と友情など私のダークパワーの前では無力であることを知らしめてやる。わっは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 。言いたいこと言ってますね。ということでサスライマンはキングジャドーの息子でしたね。まずはアスカ博士かな。ゴンゲ君ご苦労。これで全てのマスターキーが揃ったわけだ。はい、カプセルのありかだが驚かずに聞いてほしい。邪道ベースの地下にカプセルがあるのだよ。あ、そうですか。また邪道ベースですね。昔邪道にいた頃、キング邪道の悪の力を封じるべく切り札としてわしと3人の博士たちで作り上げたものなのだ。あ、そうですか。その中身はぜひ君の目で確かめてほしい。根源くん頼んだぞ。はい。なんか昔の攻略本みたいな言い方ですね。ゴンゲンさん、最近上野の近くにネオ・ドクロンガーがいるらしいんだ。ああ、そうですか。早くレイコさんを助け出してください。了解です。ということで、まあ最終兵器は邪道ベースの地下にあるということなんでね、また邪道ベースに行かなくちゃいけないので、まあとりあえずまた幕張に戻りましょう。アイテム欄はまあ空いてるから大丈夫かな。じゃあとりあえず今回もまた幕張で一泊してでセーブして終了しましょうか。じゃあ街の外でセーブをして今回は終了しましょう。じゃあセーブ、うん、これで OK かな。はい、ということでね、今回ここまでご視聴いただきましてありがとうございました。次回もね、頑張ってやっていこうと思いますので、よろしくお願いいたします。それでは、ゴンゲンでした。